だってよ。言えばお前らが惨めだ。俺とお前らとの身分の差は一目瞭然。ここにいれば金も兵士も召使いも使い放題。またあのくだらねえお前の仲間たちの船へ戻るのと、ここで四頭ビッグマムの美しい娘を妻にもらい下すのと、どっちが幸せかなんて比べるまでもねえよな。ふざけんな。得できるか。お前が海賊王になれるかどうかに疑わしいってのはこんなだよ。乗るなら勝ち馬を選ぶのが人情。冗談やめてよ、サジ君。やめた。構えろよ。お前とは戦わねえ。じゃあ消えろよ。それも断る。お前はいつもわがままばっかりだよ。ちょっと、サンジ。さよなら。ごめんね、余計なことして。行くぞ。待て、サンジ。言いたくもねえ言葉並べやがって。嘘つくんじゃねえよ。俺のこと蹴るだけ蹴っても痛えのはお前だろ。旅はまだ途中だぞ。俺はここで待ってるからな。お前が戻ってこねえなら俺はここで餓死してやる。お前は俺の船のコックだから。俺はお前の作った飯しか食わねえ。腹が減っても槍が振ってもここを動かずお前を待ってる。必ず戻ってこい、サンジ。お前がいねえと俺は海賊王になれねえ。